こんにちは、渡辺りすけです。デビューの本、ブルーソル発売中ですので、ぜひチェックしてみてください。それからスカイプを使ったレッスンもやってますので、スマホやパソコンをお持ちの方は自宅にいながらレッスンを受けることができます。興味ある方は下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらをご確認ください。ジャズギター100本ノック、今回で80本目ですね。ようやく80本に行きました。今回はテイクジ A トレイン A 列車で行こうをやっていきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。これも黒本に載ってますので、お持ちの方は一緒に見ながらやっていただくとより分かりやすいと思います。まずこれはイントロも書いてありますね、黒本には。ギターだとですね、ピアノだとこの両方、この2段に分かれてますけど、これ両方一緒にコードもメロディーも弾くことができると思うんですけど、ギターだとちょっと大変なので、この下のところですね、下のコードが書いてあるリズムのところを、やるとそれっぽくできるかなと思います。で、C と、そうですね、このコードじゃなくてもいいと思うので、ギターで弾きやすいボイシングでやるといいと思いますけど、C と、ここでは A フラット7がその次書いてありますけど、これは D7 のと、捉えて、それの裏コード書いてあると思うので、これはどっちでもいいかなと思います。みたいな感じでやるとそれっぽくできるかなと思います。 C と、D7 ですね。シャープ11とかこの音が入るとそれっぽく聞こえるかなと思います。ではメロディーですね。メロディーというかコーラス部分。まず C で始まりますね。1度メジャーから。で、ここで D7、2度7ですね。で、メロディーもこのシャープ11が入ってますね。で、2-5。で、1に解決するという感じですね。これはもう王道の進行という感じですよね。はい。で、もう一度そこを繰り返して、B の部分は、これも、王道の転調で、この F に転調してる感じですね。でも、ここだともう転調というよりは、4度メジャーに行ってるという感じですかね。特に転調という感じで捉えなくてもいいのかなと思いますけど。はい。で、その後、F が4小節続いて、この D7、2度7の後、2-5で、サビが終わりますね。で、もう一度 A を繰り返して終わりという感じですね。で、そうですね、このセカンドリフも、黒本には書いてあるので、このセカンドリフとかもうまく使って、他の楽器の人とか、この間に、ここではドラムソロ、というふうに書いてありますけど、ドラムだけじゃなくて、ベースソロとか。場合によっては、これを弾いた後、また自分、ギターがソロをするっていう場面もあると思います。はい。いろんな人のバージョンを聞いてみると、そういうアイデアもいろいろ、盗むことができると思うので、そういったところも気にして聞いていただけるとよりいいかなと思います。ジャズギター100本ノック80本目ですね。今回は、テイクジ A トレイン。もうお送りいたしました。そうですね。残り20本、なんとか今月中、今年中に達成できればと思って頑張りますので、応援よろしくお願いします。下の高評価ですね、とか、コメントとか残していただくと、モチベーションになりますので、ぜひよろしくお願いします。それでは、最後までご視聴ありがとうございます。